はい、こんにちは、YouTube をご覧の皆様、今日は、僕が先日、見た映画について、映画というかドキュメンタリーなんですけど、について、ご紹介、お勧めしたいと思います。マイケル・ムーア監督の、世界侵略のすすめという映画なんですけど、マイケル・ムーアっていうと、ハリセンボンのハリセンボンの春菜が、あのまあ、ボケでねよく使ってるので認知されてると思うんですけども、実は有名な映画監督で、今回この「世界侵略のすすめ」も、とても面白いものでした。どんな内容かっていうと、ですね、いわゆるアメリカの社会を痛烈に批判する内容のものになってます。でどういうふうに批判してるのかっていうと、もう一方的に、アメリカのここが悪い悪い悪いっていう映画ではなくて、他の国のいいところと比較してっていうので、作られてる、ドキュメンタリーになります。でどんな国に行ってるかっていうと、まずイタリア、その次に、スロベニア、そしてポルトガル、あとフランスもありましたね。そして最後アイスランドだったと思うんですけども、それぞれの、国に行って、それぞれのいいところの部分を取り上げていく、それをアメリカと比較していくっていう内容になっています。例えばイタリアなんですけども、イタリアは世界的に見ても、労働者、いわゆる雇用されてる方、方の環境がめちゃくちゃいい、待遇がめちゃくちゃいい国なんですね。どういうことかっていうと、分かりやすく言うと、年間の有給休暇の日数がなんか2ヶ月ぐらい、めちゃくちゃ長い2ヶ月間給料が出る休みがあるっていうね、有給があるっていうね、これすごいですよね。日本人の感覚からしたらちょっと考えられないんですけども、僕がサラリーマンの時ね、有給っていうと、年間に僕どれぐらい取ったかな、10日ぐらいですかね。ゴールデンウィークをと有給をうまく組み合わせて、10連休とか11連休ぐらい取ったこともあったと思うんですけども、そういう感じですね。でもイタリアは、まず、えバケーション、あれなんて言ってたっけ、バカンスか。バカンスが、3週間、冬休みが1週間、春休みも1週間、そしてもう1個休みが1週間ぐらいあったのかな。とにかくもう休みだらけみたいな。で年間の、国民の祝日も10日ぐらいあるというんで、もうめちゃくちゃ休んでるやんっていう感覚なんですけども、イタリアの人は、それが普通の感覚ですね。実際にイタリアでいわゆる、どっかにお勤めされてるね、夫婦にマイケル・ムーア監督がインタビューしていくっていう感じです。でアメリカは、有給休暇っていうものが、義務ではないんですね、国として法律で。なので、それを聞いたイタリア人のコメントも面白かったです。ぜひ見てほしいですね。そして実際の現場ですね、労働現場を見て次イタリアの、会社のドゥカティでしたね。赤いバイクで有名なドゥカティの、社長に実際工場の現場でインタビューするんですけども、これだけ労働者に、休みを与えてもっと働けと思わないんですかみたいな、結構ドストレートな質問が飛ぶんですけど、それに対しても社長ですね、経営者は一切そういう不満はないと、労働者に、たっぷり休みと、そして楽しめる時間を与えることによって労働の生産性は上がるっていう内容の、コメントでしたね。めちゃくちゃ面白かったです。で次に、行くのがどこだったかな、フランスかな。フランスの、優れてるところは給食学校給食の内容がもうメニューが豊富で、もう前菜からデザートまでメインディッシュ3種類ぐらいあるみたいな。そしてナイフとフォークで、そして、給食の準備も自分たちでするんじゃなくて、給食のおばちゃんみたいな人が、やってましたね。みんなの分を全て。で、牛乳は飲まず、お水を飲みながら、すごいメニューでしたよ。フレンチのディナーとして食べてもいいんじゃないかなぐらいのメニューが、振る舞われてます。
それってほんまにっていうふうに思う人もいるかもしれないんですけど、一番レベルの低い学校でもすごいレベルでした。なんでフランスはもうそれが当たり前っていう感じだったんですけども、食べることも人生だみたいな考え方ですね。簡単に言うと、なんか食べることによって楽しさだったりとか味覚だったり、そしてそういった食に対する教育も、熱心に行われているのが、フランスでしたね。それと比較してアメリカはっていうと、給食のレベルは、僕大阪生まれ育ちなんですけども、日本の給食僕は美味しいと思ってましたけど、と比べたらもうほんまなんか比較にならないぐらいのものが映ってて、そういうところもあんまり良くないんじゃないのってマイケル・ムーア監督が言ってましたね。で次に行った国が、どこだったかな、スロベニアだったかな。スロベニアはもうめちゃくちゃ、面白くて、シンプルに大学の授業料が無料ということですね。それに対して、アメリカの大学生は、奨学金、いわゆるローンを組んでね大学に行っているっていうのを痛烈に批判してましたね。日本の学生も奨学金組んでる人多いですね。僕もその一人で、今もまたちょっと月々支払ってるのかな、引き落としがかかってると思いますけど、ぶっちゃけですけど、行かなくてもよかったかなって思ってます。今ね、自分で授業をねやってる関係で、学校で学んだことが生かされる機会がはっきり言ってないですね。ないので、普段 YouTube 最近特にね見てるんですけど、ああいう内容で勉強してた方が良かったんじゃないかなって。例えばオリエンタルラジオの、あっちゃんが、中田さんがやってるような動画をね全部片っ端から見た方が絶対良かったねって思うような感じで、大学に何しに行ってたかっていうと、僕の場合は野球をしに行ってたって感じだったんですけど、学んだ記憶はほとんどなんか今も知識として残ってるかっていうと、あんまりないですね。ないこともないんですけど、ほぼないっていう感じ。それに年間120万かけてたんかな。僕は関学だったんですけどね、関西学院大学って西宮にある大学行ってましたけど、何学んだかな、ちょっとよくわからんっていう感じですけど、それにたくさんのお金がかかってたのは今となってはちょっとどうかなって思うし、実際借金も残ってるわけですよね。はい。でそれと比較、アメリカの学生も似たような感じみたいですね。アメリカの大学って日本の大学より高いみたいですね。平均で言っても知り合いがアメリカの大学に娘さん行かしてるみたいなんですけど、年間の学費が800万って言ってましたね。すごいですね。しかもアルバイトしたら強制送還って、日本人の学生がアメリカでアルバイトしたら、学生になれないみたいですね。なんで月々の生活費も送ってるって言ってましたけどね。そういう現状があって、それと比較しました。スロベニアの、学生は奨学金を借りてないんで、ローンを組んでる学生が1人もいなかったですね。で2人だけいたんですけど、スロベニアの学生で奨学金を組んでる人が、それは2人ともアメリカ人っていうね、これもまた皮肉やなっていう感じだったんですけど、とても面白かったです。ちなみに僕の、3年間中学校の時だけ住んでたアイルランドも大学は実は無料です。はい。なんでって感じですね。なんか日本も制度が変わって大学になんかね、世帯収入で区別つけるみたいですけど、世帯によって、収入の低い世帯の人によっては大学無料で行けるっていう制度ができたみたいですね。なんか割引というかね、そういうのも聞くみたいですけどね、世帯の収入によってはっていう感じなんですけど、そんな感じですね。あとは、スウェーデンはね面白かったですね。すいません、フィンランドですね。フィンランドの学校教育の違いっていうのもありました。フィンランドの、学生はすごいですよ。宿題がない、で学校の拘束時間が3時間から4時間ぐらいで、選択問題がないっていうね、にもかかわらず、学力は世界一高い。すごいすごいなと思いましたけど、それと比べて宿題たくさんして、学校終わって塾まで行って、で塾
でもまた親にお金払ってもらってっていう学生がアメリカにも日本にもいますけど、どうですかね。学力はね、アメリカは今世界で30位かな。なんか日本はそれより低かった気がしますけど、曖昧なのでまた皆さん調べてみてください。でもフィンランドは自主性を重んじるっていう風土ですね。学生一人一人が自分で考えて人生をいかにして豊かにするか、幸せになるかっていうのを考えるのが学生時代にやっておくべきだっていうのがフィンランドの先生たちのもう常識でしたね。考え方から全然違うっていうのがとても面白かったです。で続いて、ノルウェーもすごかったですよ。囚人、要は逮捕された人たちの扱いがノルウェーは違うんですね。ちなみに結論から言うと、ノルウェーは再犯率、犯罪を、やってしまった人たちが5年以内に刑務所に帰ってくる率は 20% を下回ってるみたいです。それと比較してアメリカは 80% を超えているということで、どんな、刑期っていうんですか、刑務所での生活を送ってるのかっていうのも実際ね、現場でマイケル・ムーア監督が、突入する方、突入というかちゃんとアポイント取ってると思いますけど、実際の囚人にインタビューしているっていうのも面白かったですね。殺人犯、ただその刑務所内では模範囚みたいなんですけども、過去に人を、殺めてる囚人に対してインタビューを行われましたけど、囚人は普通に調理現場で包丁を使って、他の囚人たちに料理を振る舞う、仕事に就いてました。ちなみにこれ檻とかそんなもん一切ない刑務所で、囚人一人一人に、家が与えられるっていう、僕が今住んでる家よりはるかに広い家ですね。なんなら2階建てで 2LDK ぐらいあるんじゃないかなっていう。その鍵も囚人しか持っていない、看守は持っていないっていうね。そもそもその家がどこに建っているかっていうと、島というか川があって、ここ旅行に来ても楽しめるだろうなっていうレベルのところ、美味しいご飯食べて楽しく過ごしてて、なんかむちゃくちゃ働かされてる様子もなく、で受刑者同士でいじめられてるっていう話もなく、なんか日々を楽しんでるっていうのがね、見られました。これどうなんかなって、僕たちの常識で言うとちょっと考えられない感じだったんですけども、ただ再犯率は低いですね。反対にアメリカはどうかっていうと、刑務所内でリンチが行われたりレイプがあったり、刑務所内で殺人もあるっていう風な話がありましたけど、なんていうんですかね、収容されてる人たちは黒人の人が多いっていう感じですね。で、結構働いて、刑に服して、出所しても戻ってくる確率が 80% っていうね。でここですごい面白かったのが、この映画で僕一番びっくりしたポイントなんですけど、刑務所の、なんていうんですかね、受刑者の人たちに支払われる時給ってアメリカでいうと20セントみたいなんですよ。日本円でいうと、20円ぐらいですかね、15円ぐらい、今ちょっと18円とかそんなもんだと思うんですけど、でいろんな製造業とか、いろんな作業をね工場でやってるんですけど、それに関わってる企業がほとんど誰もが知ってるような企業、実際、ドキュメンタリーでも企業名上がってましたけど、皆さんが知ってるような超一流の企業が、そういう、時給で、生産を行っている。だから安くていいものが作れるんだなっていうのがちょっと衝撃的でしたけどね。全てそこで作られてるわけではないんですけど、アメリカ社会の闇というか、黒人がたくさんいる地域にドラッグを流通させる、そして一気に逮捕して刑務所に入れて労働させる、そして安い賃金で、製造がね行われるので、安く作ったものが高く売れる、この利幅が取れるっていう仕組みがね面白かったですね。面白いではないですね、ちょっとびっくりしましたね。そういう利益の取り方をしてて、多くが白人が経営者の会社だったのでね、マイケル・ムーア監督は現代の奴隷制度だって、現代バージョンの奴隷制度だっていうふうに
痛烈に、やじってましたね。はい。で最後に、フィンランドと、あとイスラムの国どこだったかな、ちょっと、すいません忘れてしまいましたけど、フィンランドは実は女性初の大統領が出たの最初の国です。初の女性大統領を出した国がフィンランドで、女性の経営者もめちゃくちゃ多い国です。要は女性の社会進出が世界的に見ても、すごい進んでるっていう国ですね。そこで、長年ね人類の歴史を見た時に、女性のいわゆる女性が虐げられてきたっていう歴史をね振り返ってみましたね。で面白かったのは、女性がその組織に30% だったかな、10人に3人ぐらい女性がいる、男性だけ10人とも男性、10人中3人でも女性がいる組織でいくと、女性のいる組織の方が活性化する。それは女の人を見て喜んでるっていうのではなくて、女の人がいろいろ意見とか、女の人のから生まれるアイデアっていうのは、男性よりも、なんていうんですかね、周りのことを考えてるっていうケースが多いみたいですね。生物学的にそういう風になってて、男性はどちらかというと自分が大きくすごくなりたいみたいな、女性は、周りのことを考えながら協調性に秀でてる生き物なので、それが、もう今分かってるみたいですね。なので女性の社会進出も進んでいるこのフィンランドでは、いろんな常識が違ったりとかしてとっても面白かったですね。で最後まとめというか、最終的にマイケル・ムーア監督は何が言いたかったのかなっていうふうに、結論的に言うと、要は、ビジネスが絡んでしまってるんですよね。儲け主義に走りすぎていろんなものが歪んでしまってるっていうね。刑務所一つ、教育とっても一つですよね。いろんなものを取って、見てみると、実はいろんなビジネスが絡んでて、そこから大きいお金が動いている。イタリアのね労働の話もアメリカの労働の話もいろいろありましたけど、結局は、誰かが自分のために、利益に走ると、結局誰かがちょっと困っているっていう、ね、それはもう当然ちょっと考えたら分かることなんですけど、儲け主義に走りすぎると、社会的にいいことはないよっていう、もっとこんな柔らかい言い方じゃなくて痛烈に批判してましたけどね、めちゃくちゃ勉強になりました。僕的には、日本がすごいっていう番組最近多いんでよく見るんですけど、実際海外はどうなのかってそこまで詳しくわからないですよね。これを見ると海外すごいいろんな、国のことを知ることができるんで、見聞が広がって、なんか明確に比較できる、自分の国とその他こう違うんだねっていうのが分かるし、なんていうのかな、別に日本にこだわらなくてもいいんじゃないかなって思える映画の一つかもしれないです。ブラック企業で働いてる方、女性のね、自分は社会進出したいのに、男性社会にちょっと不満のある女性の方とかね、いろんな人いると思うんですけど、映画を見ると、とても、見聞が広がるし、なんかね常識がちょっと変わるんじゃないかなっていう、とてもねいい影響をもらえるようなドキュメンタリー映画でしたので、ぜひマイケル・ムーア監督の世界侵略のすすめ、タイトルは結構怖いタイトルなんですけど、中身はごくごくよくあるドキュメンタリーインタビュー形式になっている作品でした。とても面白かったので、ぜひ皆さん見てみてください。以上になります。